こんにちは、アメリカ心臓外科医の北原です。コメント欄に届いた質問に答えています。本日の質問です、ケンタ佐藤さんからの質問です。はじめまして。いつも動画楽しませてもらってます。今日本で研修をしていて、臨床留学したいなと考えつつもまだ科を迷っているものです。留学する先生が多い診療科や海外の方が日本より進んでいて、留学が日本での臨床に役立ちそうな科について、また動画で取り上げていただけると嬉しいです。留学する先生が多い診療科、まあ一般的には例えば今僕がやってる番組とか、まあチャンネルでよく出てくれる先生っていうのは、まあ内科の先生ですね。一般内科の先生、まあ内科ってたくさん種類ありますけれども、まあその前に、そこに行く前の内科のレジデントっていう感じですね。内科レジデント、あとは小児科、小児科の先生すごく多いですね。小児科もまあ内科と一緒ですね。まああれはまあ子供を、対象は子供ですけれど、基本的には人間を見てるんで、いろんな科があるんですよね。小児科の神経があったり、消化器があったり、救急があったり、感染症があったり、まあ、大人と同じぐらいの数のたくさんのバラエティがあるので、小児科の先生というのは結構多いですね。あとはまあ外科ですね。特に心臓外科はやっぱり多いですね。まあフェローから行ったり、レジデントから行ったり、あるいはアテンディングで行ったりとかって、まあ、いろんな方法があると思うんですけど、消化器科の先生はそんなに多くないのかなというふうに思います。っていうのはまあやっぱり、日本で結構まあ充実したトレーニングとか、あるいは症例数だったりとか、日本の方が進んでたりとかですね。例えば胃がんとか食道がんとか、まあ特に胃がんですね。胃の手術とかってのは本当に日本たくさんやってるんで、すごく進んでるんじゃないかなというふうに思います。まあもちろんアメリカで学ぶ部分っていうのもたくさんあると思うんですけれども、そういう意味ではアメリカ留学してってしなくても十分なトレーニングを積めるっていう意味では、消化器外科は特に、そんなに多くないのかなっていうような印象。もちろんまだいっぱいいますけれども。まあ、心臓外科に比べればですね、そんなに多くないかなっていうのは。で、その他の、例えばマイナーの、マイナーと言ったらあれですけれども、もっとよりスペシフィックな、例えば形成外科とか、耳鼻科とか、眼科とか、皮膚科とか、そういう科っていうのはですね、非常に、あと整形外科ですね、非常に入るのが難しいというふうに言われているので、めちゃくちゃ人気ですけれども、日本人 IMG あるいは日本人で留学してる先生っていうのはそんなに多くないんじゃないかなっていうふうに思います。本当に数が少ないかなっていうふうに思いますね。今後耳鼻科の先生とか形成の先生だったりとか、そういうもう本当に IMG では入るの不可能だっていうふうに言われてた先生たちにも、この番組にゲストで出てもらおうかなというふうに思いますんで、まあそういったところの話、どれだけ難しいのかとか、どれだけ人気なのかとか、そういうところも聞けたらいいなというふうに思います。海外の方が日本より進んでいて、留学が日本での臨床に役立ちそうな科っていうのは、これはまあ、科によって違う。まあもちろんそれを聞いてるんだと思うんですけど、あとは国によっても違うと思うんですよね。やっぱり、例えば最新の機器だったりとかっていうのを扱ってるのは、ヨーロッパの方がより早いかなというふうに思いますね。印象としてはヨーロッパが一番早くって、次にアメリカ、その次に日本みたいな感じで、まあ順番で来るみたいな感じですね。だからヨーロッパは本当に、どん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 新しい機材だったりとかデバイスだったりとかを、まあ、トライアルとして、まあ、大きなスタディとしてやっていってるって感じがして、でそれに続くアメリカで、その後に日本がだいぶ遅れてくるっていう感じがするので、まあ本当に科と、まあ、その何をやりたいかっていうのと、どの国に行くかっていうことによって変わってくるんじゃないかなというふうに思います。僕はもう心臓外科なんで、心臓外科のことしか正直わからないんですけれども、どっちが進んでるかって言ったら、例えばヨーロッパもアメリカも日本もそんなに変わらないと思います。もちろんヨーロッパで使えるデバイスが多かったりで、デバイスっていうのは心臓外科の手術っていうよりは、どっちかっていうと循環器内科の、例えばカテーテル治療で使うようなデバイスですね。タビの種類が多いとか、あるいは TMVR って言って、僧帽弁に置換するのを、まあ、カテーテル、軽カテーテル的にやったりとか、そういうデバイスっていうのはヨーロッパですごく多く、まあ、発展していってる形。まあ、要はトライアルが始まってるっていう感じですね。まあ、アメリカでも少しあって、で、日本は遅れてるからそういうのがまだないですけども、そのうちあるだろう。だから、循環器内科領域ではそういうのはあると思うんですけれども、日本心臓外科の領域で言ったら、どっちが進んでるって基本的にはほとんど同じかなというふうに思いますね。もちろんでかいセンターであればたくさんやってるから、その分進んでてるとか、そういうのはあるのかもしれないですけれども、まああのあんまり変わりないのかなっていうふうに思いますね。もちろん数をたくさんやればその分だけ、まあ、成長とか、まあ修練を積むから上手くなって日本に還元できるとかっていうことがあるかもしれないですけれども、
あとは僕が今心臓外科として専門に持ってるのは心臓移植と、あとエルバドって言って、まあ、補助人工心臓ですね、弱った心臓を助ける機械、ポンプを体に植え込むっていうことをしてるんですけれども、これもやっぱりヨーロッパ、アメリカの方が日本よりも、いわゆるそのデバイスの数だったりとか、まあ植え込む数が単純に多いので、まあそういう意味では、例えばやり方とか方法っていうのは少しアドバンスとかなというふうに思います。まあもうでも日本もほとんど、まあ発売されて使われるようになって、同じような形でやってってると思うんで、で、なんだったらアウトカムとかは日本の方がいいかもしれないですしっていうのはあると思うんですけど、やっぱりデバイスラグみたいな形で最初にデバイスが出て使い始めて術式とかを確立するのはアメリカとかヨーロッパの方が先なんじゃないかなっていうふうに思うんで、そのギャップを使って例えば先にアメリカに留学してそのエルバドだったりとか、あるいは自分のやりたいことを学んで日本に帰ってくるっていうこともまあ一つ留学の醍醐味なんじゃないかなというふうに思うんですけども、それはまあその例えば今じゃなくってこの人が今後5年後10年後に何が一番こう流行ってるだろうっていうことをある程度予測した上でやっていくっていうことが大事なんじゃないかなっていうふうなのは思いますね。はい、以上です。このチャンネルではですね、こんな感じで海外で働く医師が様々な疑問に答えたりとか医療情報を発信してますので、気になった方はこちらからチャンネル登録をお願いします。高評価もらえると嬉しいです。コメントには基本的には全てを答えるようにしていますので、どんどんお寄せください。はい、はい、それでは以上です。お気をつけて、お過ごしください。さようなら。